はい、皆さんこんにちは。今日紹介するトミカはこちら、トミカショップオリジナルランボルギーニカウンタック LP400 を紹介します。はい、しっかり見ていきます。このモデルはトミカショップオリジナルのランボルギーニカウンタック LP400 です。ボディカラーはレッドのソリッドだね。結構光沢感のあるレッドでかっこいいです。フロントの方を見ていくとこんな感じだね。バンパーの部分のこの部分がすごくシャープな感じの作りだね。スポーツカーらしい作りになってます。で、ボンネットの方を見ていくとランボルギーニのエンブレムがプリントされてます。で、この辺のライト類のところはシルバーの塗装だね。で、このままルーフの方を見ていくとこんな感じだね。で、運転席側の側面はこんな感じだね。下の部分にはトミカショップっていうプリントがされてます。やっぱりこのシャープなボディラインっていうとやっぱりスーパーカーらしい作りだね。で、後ろの方を見ていくとこんな感じだね。この部分にカウンタックってプリントがされてあるんだね。それ以外の作りはこんな感じになってます。で、助手席側はこれは運転席側のデザインと同じデザインになってるね。で、上の方を見ていくとこんな感じだね。やっぱりこのエアインテーク関係のところはすごく細かな作りになっててかっこいいね。このすごくワイドなボディラインもかっこいいです。内装の部分はこんな感じだね。左ハンドルになっててシフトノブのところもしっかり作られてるね。で、シートの部分はちょっとやっぱりスポーツカーで窓が小さいので中がしっかり見えないね。で、タイヤの方はサスペンションがついてます。ホイールの部分はノーマルのホイールだね。で、それ以外のアクションはこの後ろのエンジンフードの開閉があります。中のエンジンルームのところはエンジンのところがシルバーで塗装がされてあるんだね。なかなかかっこいい作りになってます。で、裏の方を見ていくとランボルギーニカウンタック LP400 2010年の写真になってます。こうやって見てみるとカウンタックっていうとやっぱりボディカラーはレッドのソリッドだね。すごくレッドが似合ってる1台になってます。で、横から見るとやっぱりこのタイヤとフェンダーの隙間の部分が若干広いね。やっぱり当時のシャーシだとこんな作りになるのかな。ちょっと物足りなさを感じるデザインになってるかな。でも、こういうダクトの部分がブラックの艶消しな塗装になってるところはすごくかっこいいね。速そうな1台になってると思います。はい、同じモデルのランボルギーニカウンタック LP400 を2台並べていました。で、このホワイトのモデルは以前トミカイベントモデルで発売されたタイプだね。イベントモデルのナンバーリングは23番だったのかな。こうやって比べてみるとやっぱりボディカラーのレッドの方がやっぱりカウンタックらしいね。で、フロントの方を見てみるとこんな感じだね。どちらのモデルもランボルギーニのエンブレムはプリントされてるね。で、側面の方を見てみるとこんな感じだね。ホワイトのモデルの方は下の方にトミカイベントモデルっていうのと23番がプリントされてあるね。で、今回のモデルの方はトミカショップだけのプリントになってます。で、後ろの方はこんな感じだね。ホワイトのモデルの方はテールランプがレッドで塗装されてるけどカウンタックっていうプリントはされてないんだね。今回のモデルの方はレッドがボディカラーだからちょっとテールランプの塗装まではされてないのかな。で、助手席側はこんな感じだね。で、上の方から見てみるとこんな感じだね。特にボディの形状とかは同じなのでカラーリングの違いだけかな。で、このエンジンフードの部分も開けてみるとやっぱりその当時もシルバーで塗装がされてあったんだね。シャーシの方を見てみるとランボルギーニカウンタック LP400 で2010年のシャーシになっているので同じシャーシになってます。箱の方は正面のパッケージにカウンタックの写真だね。
で、この部分にトミカショップオリジナルのロゴがプリントされてます。で、側面の方はこんな感じだね。で、この部分にランボルギーニのライセンスシールが貼られてあるね。で、裏の方を見てみるとこんな感じになってます。はい、今日はトミカショップオリジナルのランボルギーニカウンタック LP400 を紹介しました。やっぱりカウンタックの象徴っていうとやっぱりこのレッドになるのかな。ホワイトのモデルもかっこいいけど、やっぱり個人的にはこのレッドの方が好きかな。で、この2色のカラーリング以外にもブルーのカウンタック LP400 もあったかな。確か非売品のトミカで持ってたんだけど、ちょっとどこにしまったかわからないのでまた探しておきます。はい、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。またチャンネル登録の方もお願いします。今日もおしまいです。バイバーイ。